深く学べるということなんですね。で、今回はそれを考えていこうと思うんです。これまで世界はどんな世の中にも時計をたくさん作ってきたのかということを見ていきます。それでこの時計、世界に終末時計というんですね。世界に終末時計という滅亡の日を午前0時に見立て。今、世界がどのくらい危機に瀕しているのかを表しているものなんです。これいつできたんですか？これはね、第二次世界大戦の核開発が始まった頃にですね、スタンド要するに深夜12時、午前0時になれば世界が終わる。これよりも何年前だろうこれが科学雑誌の表紙に時計が入ってるんです。僕ら目にしてますか？普段は目にしてない。科学雑誌の科学雑誌の表紙にいつも時計がある。そのないから何を基準にしてるんですか？各国がですね、核開発競争が激しくなって、いい終末にかかるかもしれないけども、これがうまく進むんです。一方でオバマさんが核兵器をやめようと言ったら、ちょっと安全になったかなというので、少しそれが時計の針が戻るんです。それが今6分前まで戻ったんです。1分何年とかって決まってるんですか？いや、それはその時々の学者の人たちがもう今こんな状態だよねということを決めていくという。これはいいんですか？あれいいの？ねえ、これだけただこれまでの長い歴史の中で見れば、まあだいぶ良くなった。